はいどうもピオキングです。今日もですねみんなでバトルやっていきますか。最近いろんな都市でさ緊急事態宣言が出てますけど、まあ、そのね僕が住んでる福岡も出てるんですよ。それは仕方がないこととしてですね、まあ、気をつけながらやっていきたいと思うんですが、まあ、大阪にも、まあ、そういうのが確か出たのかな、まあ、それでね USJ のマリオランドがさ2月にオープンするやつ、あれが確かねグランドオープンが延期になったんですよね。まあ、ぶっちゃけて言いますとね僕3月に行こうとしたんですよ。まあ、それまでにねオープンしてくれればいいんですけど、まあ、3月に行くのをですねめちゃくちゃ楽しみにしてて、まあちょっとコロナにもね気をつけながらとは思ってるんですけど、ちょっとね行くのをやめられないなと思いまして、やっぱねこのすごくマリオファンっていうだけあってね、めちゃくちゃ行きたいんですよ。もしかしたらさみんなも行こうとしてた方いるんじゃないかな。まあ、それがねちょっと2月にオープンできなくて残念ですけど、さてそれじゃやっていきますか。パワーバルーンアルティメットコース、これあれでしょう、ピーっていうなった風船取りに行く感じでしょ。うわーこれさなんか上から行けないかな、これ上が穴なんじゃない。ナイスめっちゃナイス。ちょっと上から行ってみよっか。多分こっちが穴だと思うんですよね。大丈夫かなこれ。いや相当難しいよねこれ、真ん中っていうかちゃんとした正規ルート行ったらさ、うわ全然ダメだ。うーわこれスタートかやり直そう。いやむずこれめっちゃむずいよ。もう当たった方がいい感じかもしれないこれね、もう多分当たった方がいいかもしれない。このまま右に行ってパワーバルーンをちょうだい。よし来た。おっきょこここけ。うわいけるかなこれ。ちょっと待って一旦戻りますね僕、間に合わんかもしれん。ほっ、いや行こう行こう、もうこのまま行く。間に合ってくれ間に合ってくれ。ほっ、いや行ける。スピランスピラン、ほえっ行けた行けましたおオール5じゃん。ボムヒルス、ボムヒルスって書いてたからなんかボム兵がいっぱいいると思ったんですけどね、意外といないね誰も。あ、いやちゃんといるね、ボムボム兵ちょいちょいいるんですけど、これちょっと危な誰か当たって、危ねえ、チームに当たるとこだった。ちょっと待って、これ危険だ、これめっちゃ危険だ、めっちゃ危険。あ、いいところに、いいところにどんぐり来ましたね。2人やられた、マリオがやられましたね。お、キノピオそこで中間ポイントあるのか。うわちょっと待って、あ、やばい、ミスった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 。あー、さて1の2リメイクっていうコースだったんですよね。まあ1の2をですねこれ多分 3D ワールドでもしかしたらリメイクしたみたいな。これは後ろから亀の甲羅投げてきた、誰だ、マリオ。うーわ出た、これ上から行こうか、上から行こう。これ1の2だけ、1の2だけか、これ上から行った方がいいと思うんですよね。こっから僕行きます、はい、よし来た。こっからが熱い、マリオ抜けるかな。こっちからだったら結構ショートカットっていうか、まあスイスイ行けるからね。マリオは、マリオさっき確か僕にぶつけた人でしょう。いやマジで許さんと思ったけど、こっちでいいか。こっちは876って書いてるんですけど、ちょっと待って待って、マリマリそこゴールっぽい。マリオとヨッシーの大冒険、うわどんな感じなんだろう。これヨッシーいるのかな、ヨッシー取らんでいこっか、ヨッシー取らん、ヨッシー取らんでいこっか、ヨッシー取らんでいった方が早いもんね。先にもしかしたらヨッシーがあるかもしれないしね。さて後ろからねヨッシーが来てるっていうのがすごいプレッシャーなんですけど、なんつったってヨッシー食べるもんな。うお、これは待たなきゃいけない待ち遠しい。いや待って、ほっ、うわヨッシーしてやがった。マリオ大冒険って書いてたでしょ、マリオ、マリオとヨッシーって書いてたでしょ、マリオ、ルイージじゃないんだマリオ、あ、ヨッシーにはあなたが必要だ。うわー危ねえ、ほっヨッシー危ねえワンワンから食べられるとこでした、ほっほい、うわー危ねえ、あー骨に当たるとこでした。そろそろ中間ポイントかな。あ、待って、スタースターめっちゃ熱くね、ちょっと待ってこのままスター取ります、はい、よし来た。このままダッシュしていこうか、多分もうマリオダッシュしていってるんじゃないかな、スタートってね、多分そんな感じするな。捨ててらっしゃる、ここでヨッシーを捨てて、あれやったなんでか知んないけど勝てました。お、久しぶりに A 隊の人いるね。3600台だって、3600台と5500台は相当な差ありますけどね。まあまあまあちょっとここら辺でね、まあ、A 隊の方には優しくしてやりたいんですけれども、このルイージでしたよね、まあ優しくしてやりたいんですけども、ここはやっぱりさ手加減はなしでね、手加減なしでいきます僕。だから君が勝てば、うわ危ねえ、待って
これゴールっぽくない？ちょっとルイージ待って、うわ抜けねえか。いや多分これもうゴールっていう感じでしょ。お上上でしょ。やったあ負けた。うわまた A 隊の方いるじゃん。今日結構 A 隊の人と当たるな。まあ、そのさっきねA 隊の人負けたんですけど、まあこれはバトリオコースだから多分勝てると思う。まあ別にね A 隊の方をですねバカにしてるわけじゃないんですけどね。さあ A 隊の方は確か黄緑だった。えちょっと待って、ちょっと待って、えスタートダッシュ、うわーマジか。そういう感じね。あ待って、これ戻っても、これさもしかしたらこんな感じで行く、行ける、いけないね、いけないね。やっぱそんな甘くないね人生。確か赤の土管だったね。多分この赤の土管に入ればいいと思うんですよね。あやっぱり赤の土管じゃん。全部赤の土管っていう感じかな。やられた。あやっぱさっき僕がここに落ちたところですよね。おいけた。 What goes up? なんで上がってるのだと思います。まあ、これは最初 P を速攻踏んでダッシュしていこう。よしマリオナイスバトルよこすかじゃあ僕この黄緑色、まあノーマルドカンに行きますかね。ルイージこっち来ないでね。なんかめっちゃ暴れてるけど、ルイージどうした、余裕だな。あこっちどんどん上がっていく感じで、だからワッツアップって書いてたな。オッケー、よし一回くるりん挟もう。一回くるりん挟んでねこう先を見よう。ナイス、なかなか速い。うよしで、ここよしで、左から2番目。ナイスナイスだよ。これ壁キックしていこうか。で、ここは左じゃ、これ壁キックどんどんしていこう。オッケーここ、オッケー、めっちゃ速い、めっちゃ速い、めっちゃ今回なんかめっちゃ速いね。ほっ、うわよし修正来ました。ナイス修正、ナイス修正何言ってんだ何言ってんだ俺は。いいからさっさとレースに集中しましょうか。ここジャンプ、まあ、うわキノピオめっちゃ速い。どうしよう、キノピオがめっちゃ速いな。うわこの雲に乗っていきますね。ふいこれ勝ったんじゃない、もう勝ったくねこれ。ヒップドロップする、うわヒップドロップしない方がいい、これヒップドロップした方がいいのかどうなんだルイージがね真ん中らへんでまだなんかしてましたけど、うわキノピオがここ来てない、右上にいる気がするね。え同じとこ来てんの、もしかしてみんな結局最後はここに来るみたいな。ルイージみんなでやり直ししませんか、送ってらっしゃいますね。いやごめんなさい、僕は勝ちをもらいます。それじゃあねここでみんなを待っておきますか。いやいやめっちゃいいコースやったねこれ。うわあっ、この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。